統計によると、コロナの感染者は日本国の場合4人に1人以上になっている。誰もかかったということは言わない。ほとんど言わない。だからわからないが、非常に多くの人がかかったということがわかる。我々老夫婦2人かからなかったのは非常に幸せだった。3月13日から非常にコロナ対策が緩和される。その結果どうなるか。今コロナの感染状況は非常に低くなっている。大阪でも東京でも感染者の数は極端に少なくなっている。この状態が続くかどうか、幸いあまりインフルエンザも蔓延していないようであるし、今はインフルエンザも蔓延していないようであるし、コロナも今のところ感染者が少ない。これで2月が過ぎていく。まあ3月になったらもうインフルエンザの発生もあまりないと思うし、コロナがコロナ対策緩和でどうなるかの心配はあるが、どうやら2月は無事に過ぎそうである。3月の13日以降がどうなるか、これが心配。